皆さんこんにちは、戸田悟です。はい、今回は注目のミニ PC ミニーズフォーラムですね、 NUCX i5 を紹介します。これね、 i5 と i7 があるんですけれども、今回はね、先行して i5 の方を紹介しますが、 i7 も近々レビュー予定です。で、これ何かっていうとですね、クリエイターやゲーマーにも対応する、グラフィックのね、外付けグラフィックを搭載したミニ PC なんですよ。形もね、これまで見たことのない、まあ、板状って言っていいのかな、もう小さいスタンドに立っているスリムなんですね。超極薄タワーパソコンなんて言ったらいいんですかね。これまで見たこともない、とにかくカテゴリーの、スタイルをした、ミニ PC です。大注目モデルです。スペックも要チェックですね。今回はですね、ミニスフォーラムの NUCX i5 を紹介したいと思うんですが、ミニスフォーラムにしては、ちょっと僕の手と比べていただけると分かるんですが、箱でかいじゃんっていう方多いと思うんですけど、もしくは知ってる方は待ってましただと思うんですが、実は今までのミニ PC と一線を画する製品なんですよ、ということで紹介していきます。はい、それでは中に入ってるものを紹介していきましょう。もう本体ですね、本体は後で詳しく紹介します。はい、それから、はい、AC アダプターですね。はい、専用の端子タイプになります。はい、これね、出力も大きいんですよね。はい、出力なんと 230W ですね。すごいですね。それから HDMI ケーブルですね。あとネジ、これはね、後で説明しますけど、この今スタンドに立ってますけど、このスタンド裏から止めて使うネジです。はい、あとは日本語対応の説明書、最近ね、初期セットアップ用のものとかキーボードの違いの表示もされてます。はい、だんだんね、親切になってきてますね。では気になる価格をですね、まず紹介しておきます。このモデルは Core i5 の 11400H を搭載してます。 H プロセッサーですね。ただなんだ、 Core i5 じゃんって方もいらっしゃると思うんですが、ちょっとベンチ見てください。みたいな、結構やるねみたいな感じなんですよね。でも Core i7 の 11800H を搭載したモデルも登場予定です。で、そちらは型番が i7 になるんですけど、そちらもね、後日レビュー予定なので、ぜひこれから購入の方は両方見ていただければと思います。はい、で、こちらは、はい、Core i5 を搭載したモデルなんですが、なんと NVIDIA の3060外付けのグラフィックを搭載してます。はい、で、ちなみに Core i7 のモデルは3070を搭載してます。はい、で、価格なんですが、今回は Core i5 の 11400H を搭載したモデルのみ説明しますけど、ベアボンキット OS ライセンスなしで115,590円、16の2ごろで129,590円、これ動画撮ってる時点ですけどね、16の512で133,590円、32の512で142,590円、32の 1TB で149,620円となってます。ミニスフォーラムにしては高いんじゃないって、もう高いと思います、僕も。ただやっぱり外付けのグラフィック内蔵しているので、ちょっとね、もう格がこれまでのミニ PC とは違いますよね。主にクリエイターやゲーマー向きですね。で、ゲーマーにはちょっと物足りないでしょっていう声もあると思うんですが、そこはね、後でベンチを見て最終結論を見て判断していただければと思います。はい、ではまず接続する前に端子類等々を紹介していきましょう。ですね、これ向かって正面の上、部分ですね、ここにはこれ電源ボタンとファンの切り替えついてるんですよ。上がゲーマーモードで、下がいわゆるまあ仕事モード的な、これグラフだと思うんですけどね、 Excel とかのね。要するにゲームモードにするとファンが早く回って性能が良くなるという形で、下のビジネスモードだとファンの音が静かになるんだと思います。で、僕は今回ベンチ撮ってますけど、もちろん上でね、撮りました。はい、はい、で、こちらにブルーの USB Type-A 端子が3つありますけど、これは全部 USB 3.2 ですね。で、正面に3個ある、もうそれもとってもいいんですけど、これね、SD カードスロットがついてるの、むちゃくちゃいいですね。これ、クリエイター向きですね、まさにね、ロジャーク。便利だよね、ついてるとね、はい。はい。で、ヘッドホンジャック、イヤホンジャックがついてます。はい。で、裏側見ましょう。で、タイプ A 端子は正面に3個ありましたけど、後ろにはないんですよ。後ろについてるのは HDMI ですね。それから、これ、このタイプ C はなんとサンダーボルト4です。パチパチパチって感じなんですけど、ただ、ディスプレイポートとかないので、最大出してこれ2画面。ですよね、 HDMI とそれから Type-C で2画面、まあ、2画面でも普通の用途なら十分だと思いますけれども、はい、クリエイターの方とかもね、まあ、大体2画面でいいと思うんですけれども、はい、で、有線 LAN 端子と電源の端子ですね、はい、っていう形になってます。ここにですね、スタンドがありまして、このスタンドのこの四角い部分にこの足の四角い部分を差し込んで使う形になります。で、はい、もうでずっと使うときは裏からね、さっき紹介した
さっき紹介したネジで留めて安心して使うという形になります。はい、で今ですねモニターとつないで、まあ、キーボードもつないだんですけど、この形も意外に省スペース性高いですよね。隙間に入るっていう感じですよね。モニターの横に置いて使うことができますよね。モニターをもっとこう横にすればここにねこうやって入れていく感じで使えちゃって、かつねポートが全部ここにあるんで、これなかなか省スペース性高いんじゃないでしょうか。はい、でクリエイターやねゲームに向くわけですけど、まあ早くベンチ見せろよっていう声が多いと思うんで、はい、では早速ベンチのスコアを紹介していきますね。まずですねいつものシネベンチ R23 ですけれども、マルチコアが1万超えてますね。でシングルコアが1400、シングルコアちょっと低いですけど、でもねこれ11世代の Core i5 ですからね、思ったより性能高くないですか。やっぱりこれファンのモードが結構効いてるのかな。使ってみてもテキパキ動きますしね、思ったよりやっぱり性能高いですよね。これだけお金出すんだったら Core i7 でしょうって方も多いと思うんですが、いやいや結構 Core i5 もやるねという感じがしました。今回は PCMark10 も撮ってみましたけれども、5957ですね。うん、まあぶっちゃけそんな悪くないですよね。まあクリエイター向きとかゲーマー向きなんで、性能が高ければ高いほどいいのは決まってますが、やっぱりコストとのバランスを考えるともう十分かなとエントリー向きにはね思います。はい、ということでこのですねファイナルファンタジーのベンチも撮ってみました。すいません、これ僕いつも撮ってないんでこの解説があまりうまくできないと思うんですが、フレッチ 1920×1080 のハイのモードで 17,522 というスコアです。でスコア的にはねそんな悪くないと思うんですよ。はい、これは詳しい方がいらっしゃったらぜひコメントでそれじゃあとかね十分とか教えていただきたいんですが、すいませんいつも撮ってないのでこれからね勉強して、このファイナルファンタジーのベンチの値とかもいろいろ見ていきたいなと思っています。はい、やっぱりねグラフィック外付けを積んでいるのが結構効いてるかなと思っていて、はい、3060積んでいるので、まあねグラフィック外付けにすると価格一気に上がりますけど、その分クリエイターとかゲーマー向けにはやっぱり性能が上がるんだなという印象を受けました。はい、今ですね後ろのサンダーボルトにタイプ C ケーブル1本でモバイルモニターつなぎました。はい、こんな形で2画面いけますね。はい、サンダーボルトでつながるので手軽でいいですよね、ちょっと増やしたいときに。はい、残念ながら3画面目まではいけませんけれども2画面が快適に利用できます。それではですねちょっと内部にアクセスしてみたいと思います。あら、はい、ネジを3本外せば OK です。ネジが3本取れましたのでこのパネルをですね上に上げると、はい、内部にアクセスができます。はい、内部結構スカスカですね。内部のこの辺ね結構空いてますし、ミニ PC よりも増設とかはしやすいですね。まあミニ PC もしやすいの多いんですけど、蓋を開けるのもまあ比較的楽でした。はい、でここにあるのがこれが SSD ですね。はい、交換も簡単にできると思います。はい、2スロットありますので今1個しか使ってない、これモデルの構成によって変わるかもしれませんが、はい、追加簡単にねできるのでこれなかなかいいなと思いました。はい、でこちらはメモリーですね。はい、こちらは今両方使っている状態ですね。はい、こちらもただね僕いつも思うんですけど、ミニ PC 買うときにメモリーを後から増設するともともとついていたメモリーが意味なくなっちゃうんで、メモリはね最初から自分の好きな32が必要なら32を買った方がいいと思います。はい、で SSD はこういう風に2スロットあれば足んなくなったら追加っていうのは非常にいいのではないでしょうか。はい、 M.2 の2280が利用できます。はい、ということでミニスフォーラムの NUCX i5 レビューしましたけれども、実はこの後ね i7 もレビューする予定になっているので、すいません i5 単体での点数を今回つけます。i7 ない状況でね、なので i7 をレビューした時に点数変わるかもしれませんが、そこはご了承ください。その場合はね i7 のレビューの動画で、変更します。はい、でちなみにねこれ i5 と i7 の価格差が、例えば16-512だとですね、まあ、2万6000円ぐらいなんですよ。なのでそこがポイントになってくると僕は思ってます。ただこれね16-512で133,590円なんですよ。15万円以下で、まあ、ゲームも超快適ではないですけれどもほどほどにできる。はい、でクリエイター向けとしてもまあ
4K 動画の編集も最速ではもちろんありませんが、まあまあ納得するぐらいの、ことはできると思うんですね。で、とにかくこの値段で買えるっていうことがやっぱり重要で、例えばね、中学生高校生の方たちが親にね、ゲーミング PC とか動画編集できる PC 買ってよって言っても、やっぱりね、30万円40万円50万円ゲーミング PC なんてもっと高いのもね、いっぱいありますから、最速の買うの難しいですよ。そう考えるとですね、この13万円台で買えるっていうのは、まあ、構成によって値段はね違いますけれども、妥当じゃないかなと僕は思ってます。ということで今回は72点をつけました。はい。で、ただ、さっきお話したように i7 モデルを評価してから点数はもしかすると買えるようになるかもしれません。はい、以上ミニズフォーラムの NUCX i5 紹介しました。例えばね、高校生とか中学生のお子さんがパソコンゲームやりたいよ、パソコン買ってって親に言ったとしますよね。で、そこで70万円とか50万円するゲーミング PC 買えるかって言ったらちょっと難しいじゃないですか。っていうか、かなり難しいですよね。この製品なら手が届く、そこがね、いいなと思いました。もちろん最高性能ではないんですが、エントリーには十分ではないでしょうか。あと、動画編集をされる方とかね、グラフィックに負荷を求める作業をするクリエイターの方にもおすすめです。場所を取らないのがいいですね。